時間経ってるんだけどね。そうなんだよ、長引いてる。いや熱とかはないんだけど、そうそう、あの心配かけるかなって思って、風邪ひいたっていうのはツイッターとかでちょっと一切言わずに過ごして、配信でまあ鼻声、まあこれだったら大丈夫だろうって思ってゴーしたけど、やっぱバレんだね。ね、声おかしいな、どうした、やっぱわかんのか、やっぱわかんのか。なるほどね、映して映して、バチュー起床新年一番鬼気象じゃんね、ほんとにさっ典型的なやばい上司じゃん、ほんとにさ。今年の風はしつこい、毎月言ってる。うんね、ほんと何百時間、全然大げさじゃないよ。うんね、今年の初気象だね。ね、ほんとさ、おぞましくてくさ、新年だしぶちゅんしてやれよ、やだよやだよ、新年とか、新年、そう、年末だからとか誕生日とか新年とかでもやだよ、ぶちゅんは絶対やだよここまではっきりした気象は初めてじゃない。ガチャンマリね、リスナーさんに対してキモいっていう言葉とかうざいっていう言葉とかね使わないんだ。でもあのガチャンが風邪なんだって言って、その移して移してぶちゅうっていうのはまあ気象いって思ったのと、あとまあ去年はキモって思ったのは、そのあの AV 女優の方の握手会に行ったら何を言うっていう話で、その大丈夫、俺のせいで妊娠しちゃった、大丈夫っていうのに、あの一キモを与えたんですけど本当にだいたいこれとこれなんで、ブチューなんでタダだし、ええやろ、タダとかね、有料とか無料とかじゃないのだいたいね、そうそうそう、 AV 女優の握手会でね、俺のせいで妊娠しちゃったっていうのに対してはもう去年はキモが出ましたよ